はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、ミヒトです。今回は、アイデンティティ5のね、ハンターのおすすめ内在人格、紹介やっていきたいと思います。今回のハンターは、結構お気に入りのキャラクターでございまして、はい、芸者さんでございます。なかなかね、好きなキャラクターでございます。結構お気に入りなんですけども、ちょっと買うポイントが足りないということで、こういう時しか使えませんが、はい、芸者さんは、3パターンの違った心理状態がありますと、平成時の美人層、憤慨時の、般若層、サバイバーに顔注射された時の狼狽層とね、3つありまして、携帯みたいなもんですね。はい。なので、3つの状態を使いこなすハンターとなります。そんな芸者さんのおすすめ内在人格がこちら、上下ですね。閉鎖空間と、下の方にある、引き止めるを入れております。この芸者さんはちょっと通常攻撃のリーチが短いので、ちょっとそこもね、考慮しながらやっていけたらなと思っております。さあ、今回は、みちこさん、芸者のみちこさんを使ってやっていきたいと思います。連打しすぎました。ハンター、やっていきましょう。今日も楽しくゲーム実況、プレイは大胆かつ慎重、プリーズサブスクライブランデブーミヒトチャンネル。さあ、やっていきましょう。場所は軍需工場ですね。はい、大丈夫です。このマップはやり慣れてます。今回のサバイバーは冒険家、心眼、脳幹視、医師ですね。早速耳鳴りがしていますが、おっと、誰だ君は。おっと、ワープをさせてくれなかった。顔見られてる時にワープできないんですけども。 OK、 まずはワミット OK。 シンガー何してんの。シンガーさん何してんの。気づかなかったのかな。こんにちは、どうも。当たれない、リーチが短いんですね。マジそんな短かったか。 OK、 当てましたと。今回の、特質の方なんですけども、監視者を持ってきております。監視者はね、その監視者が、監視者の範囲内にサバイバーがいると、ミニマップが赤く光り、場所を教えてくれるの。プラス、暗号機の解読範囲内だと、暗号機の解読してる時に確かちょっと遅くなるんですね。 OK、 監視者も置いておきます。これで、助けに来た場合はね、通知が行くので、ミニマップで目のマーク、丸い目のマークが赤く光るのを。君は誰だい、君は誰だい。お医者さんじゃないか。あー、そっか、医者さん自分で体力回復したのか。こいつは困ったな。一応 20% の確率で今出るんだけど、止まった、吸収されたね。ミニマップのところが赤く光ってるからと思ったんですけど、壊されてるね。逃げ方は心眼だな。心眼を最初に釣りたいので、心眼さんを追いかけましょう。誰が助けたかわかんないけど、あれついてないっぽいですね。脳幹視が助けたっぽいですね。残念ながら私の目標は、こっち。こんにちは。ワープできるんですね。このワープ強えよな、ほんと。このワープ本当に強い。顔見られてるときはワープできないけど、ワープのせいで、みちこ苦手ですからね、ハンターで使われたら。OK、あら、脳幹視さん何してるの。脳幹視さんにあれがついてないの知っている。で、なんと、助けるのが遅かった。OK。脳幹視さんは、まだ棺桶召喚していないですね。なんですかね、棺桶召喚しないし。監視者が3つ溜まっちゃってるので、暗号機の近くに置いておきましょう。暗号機の近くに置くことによって、暗号機の解読の速度を遅くしつつ、場所が分かると。ここにも置いておきましょう。あとはどこかな。暗号機はそこあるけど、あー、これは反応ありますね。脳監視が棺桶を召喚しましただと思うんだがな。だと思うんですけどね。近くにいる反応が消えた。いたね。あれは脳幹視さんですね。こん
にちは、農家主さん。私がこっちにいるっていうのがバレてる。ちょっと待って、こっちダメですね。OK。OK、乗り越えます。残念ながら、窓枠封鎖持ってきてるんです。ごめんなさい。OK、農家主さん、これで一応、釣れるっちゃ釣れるんですが、まあそうだよな。どっかに缶オケ召喚してるよな。どこに召喚したのか知らないけど、まあ近くに反応あるからこっちに敵いる。いない。一応置いときましょうか。いやまあ以降もうすでに置いてあるんですが、一旦遠いところ海賊されていた。近くの反応、これなんだ、これ一体なんだ。今一瞬引っかからなかったか。こんにちは、こんにちは。あなたのお菓子じゃないですか。ごめん、そういう動きされると困る。 OK、 OK、 農家主さんは一応これで半分切った状態ではあるので、まあ、もうちょっとで釣れるといったところで、耳鳴りがずっとしてるんで、おそらくどちらかがいる、一心か冒険か。板は倒されない。助けに来るとしたらすぐに助けに来ると思うんですが、監視所を置いてちょっと別のところ探しに行きますか。 OK、 ここにも置いて、ここら辺、おーっと反応あり、反応ありということで、冒険家かな、助けに来たのは。さて、農家主さんを確実に釣っていきたいところ。ちょっとミスりましたね、ワープを。こんにちは、こんにちは。当たらない。なあ、冒険家が肉壁、冒険家が肉壁してきた。これは、おい、ほい、よっこいしょ、OK、板がありますね。乗り越えたら私は飛ぶんですね。ありがとうございます。いや、強いよ、本当に。顔を見ながら逃げなきゃいけないしね。OK。逆にこの板ってさ、この板、逆に利用することもできなくもないんですよね、この、みちこちゃん。みちこちゃん？芸者さんだと。OK、 さようならと行きましょうか。冒険家は自力で体力回復できないと思うんで、石が近くにいるのかな。マップになんか反応があったね。壊された。あー、そこにいる、これ石ですね。石さん、こんにちは。 OK、 一発当てた、一発当てた。あとはワープを使ってもう一丁当てていきたいところですが、冒険家さんの近くにいるのかな。でしょ。ちょっと待って。リーチが短いんですね、本当に。あがー、こっち来た。あー、もう OK、 よし。あとは冒険家さんなんですけども、全釣り目指したいと思いつつも、冒険家さんが近くにいる音が、ヒントが出てるので、はい、でまあ、ちょっと近く探しますか。 OK、 待って、来てるよ。ミニマップ一瞬見なかった。諦めてるでしょ、このお医者さん。冒険家さん、どこ行きた。あれ、冒険家どこまで逃げた。こっちまで逃げた。来てる。ハッチは来てない。監視所置きます。だって ミマップに反応あり。なんだ、もしかして小さくなった。うまいな、あの冒険家さん。ただお医者さんね、諦めてると思うぜ。OK、 これで全釣りといけるでしょう。はい、ということでサバイバー投稿しました。お医者さん、諦めてなかったっぽいかな。OK ですね。はい、ということで完全勝利いただきました。多分ね、オフェンスが結構苦手なキャラクターだと思います。はい、ワープが本当に強い。ご視聴ありがとうございました。今回の動画は楽しんでいただけたでしょうか。コメント、高評価、チャンネル登録、リクエストの方お待ちしております。それではまた次回お会いしましょう。
バイバイ。